ですね。それでは本日のメインイベント作品たち45名登場。まず青コーナーよりチームのテーマ曲関東初公開ケモトの米田香織アジャコン入場。そうなんですよ、流せないのが残念なんですが、はい、うわーそんな感じだったよね。まだ2回ぐらいしかなかったのにもう覚えてるんですか。でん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 みたいな感じですよね。そうです、そうです、あの沖縄で初公開で、本州ですね、だから本州関東初公開のケモトモのテーマで今回入ってきております。あのとあるテーマ曲にあの動物の鳴き声をちょっとかぶせて。あ、そうなんですね。ある曲プラス、猿と象とライオンの声がこうミックスされてる。それはやっぱりじゃイケメン、イケメン、オズイチのイケメン。あ、そうですね、オズイチのイケメンが。オズイチが、オズイチが。MK5 の曲もいつもオズイチのイケメンにお世話になってるんで、ね、絶対ミックスしてくれるもんね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、もう続きまして、今日はもう勢いがすごいですね。すごいですね。はい。なんかもう前からずっと食ってたんじゃないかっていうぐらいの獣は、うん。そうですね。獣、はい、はできてから完成するまでが早いですよね。そうですね。うん、あの去年の12月の後楽園で、実は全然獣前にあの3人チーム組んでるんですよ。あ、そうなんですね。そうなんですね。なんとなく、なんかもともと、だからやはりチーム感がある3人だったので。はい。それに対して入ってきますのが無差別級チャンピオンジャッカルと仲の悪いタッグですね、これね。そうですね。なぜかオズでは何度かあるんですけど、はい、仲の悪いタッグで試合中も仲悪いんですけど勝ったり負けたりしている。そうですね。あの読めないチームがこの2人でございます。ちょうどこの前の日、2人の監督と山下里奈選手、そして無差別級チャンピオンジャッカルと白川選手。なんか白川選手逆に仲いい人いるんですかね。作るっていう。そうですね。メイルのタクマチ45分のイメージってのはないです。あまりないですね。今日も新人130分の香織。米山さんも惜しくもラストマンには出れませんでしたけど、惜しくもまあビッグクリスで勝ちますからね。はい、そしてこちらも。でも私実は米山さんからはちょっと勝率が高くて、おお結構シングル何回かやらせてもらってるうちの勝負とか勝ってるみたいな。確かにでもそうだ、そうなんです。米山さんは本当にそこが読めないところがあって、そうなんですよ。この日なら勝てるだろうっていうところで負けながら、この試合っていうところで勝つんですよね。そうなんですよ。本当にわからない人で、なんか米山さんってその自分 の, その得意としてる 120% スクールボーイに、うん、で丸め込みやすい体型というかなんか多分そういうのあると思うんですよね。丸いですもんね、全体的にね、はい、ころころっとこう、うん、くるっと。そうなんですよ。サイズ感も身長は多分同じくらいなので、うん、すごくやりやすいという。そもそも手が合いそうですよね。楽しいです、うん、確かに、ね、確かに、はい、勝っても負けても楽しいですよ、米山さんとの試合って、うん。あ、分かる気がする。米山さん楽しいね。はい、そして米山さんも楽しそうに試合をします。確かにそうですよ。だからこっちもつられて楽しくなるのかもしれない、はい、なんか葵さんとの試合も楽しいですもん。ああ、そう、まあ、楽しそうにしますね。つられて樋口さんがこの人は手が合うっていうのも大事。手が合う、うん、手が合う、やりやすい。やりやすいのは本当にそう思ったのは、オズではないんですけど、うん、ボトムーブのリホですね。リホは超手があります。なんか、はい、あんまり自分いないんですよね、手合う人が。うん、ですけど、まあ、リホは思いました。キリキさんのペースってもう完全にキリキさんのペースですよ。はい、完成されてます。はい。本当にだから波長がぴったり合う人っていうのがあるでしょうね。リンゴさんってことは、はい、ユネマさんも合う方では、うん、逆にシダちゃんとか全然、はい、
わこれすごいね。すごいですね。すごいよね。アジャさんもね、もう絶対このラストウーマンの新作見据えてますからね。ですね。うんうん、あのオズのベルトは初代のチャンピオンがアジャさん。はい、ですよね。でその後も3回かな巻いてるんですけど、うん、でもその3回目は結構前なんですよ。そろそろそうなんですよ、ね、でなのでここでアジャコングがそのベルトに対して動くっていうのは、うん、あのやっぱり注目してみなきゃいけないと思います。オズ所属の人が巻いてないのはもうどのくらいなんですか。だから加藤さんが最後なんですかね。だから、去年、待てよ、そうですね、2015年に撮ってるから、2016年に、だからもう丸2年、そうなんですよね、丸2年流出してるんですよ。ただ、その頃、松本さんって、オズにこだわりが強い方じゃないですか。そうですか、10年ぐらい、10年余ってますね。そうなんですよ。でなので、ちょっと流出感が薄いんですけど、うん、所属という意味で言うと、そうなっていて、でその後の、よしこさん、しださんっていうのはやっぱりもうこれは流出なので。そうだ、よしこさんも思ってたんだ。そうです、そうです。よしこさんにあのでまして松本さんは10年かかって取ったじゃないですか、うん、でそのベルトをオズに上がって半年のよしこさんが取った、そうなんだ。っていうのが当時やっぱりかなりそれは我々としてもショッキングだったんですよ。そのベルトが今また志田選手の手に渡って、また志田選手も志田選手でオズに上がっては本当に長いんですよね。長いんですけど、またあの他団体の選手ですから、そういうのも含めて今後どうかということが注目しています。そうなってくると今回じゃあアジャさん、まあ尾崎、うん、秋野さん、うん、佐藤さん、だからオズの選手がもう4人、うん、そうですね、いるんですね。そうですね。でそれ以外だと松本さんと小林さんと。ああ、なんかそれ考えるとなおさらやっぱりここは私が取るべきな気がすごいしてきましたね。僕は返してほしいと思ってます。そうそう、ただあのそういった意味でも台風の面に なるであろうし、ならなきゃいけないのは小林選手だな。キーパーソンになってきますね、うん、自分で言うっていう私がそう、いやでも本当にそうなんですよ。これずっと思ってるんですけど、実際パーッと見回した中でさっきの小林さんがおっしゃってましたけど、正直一番勝つのが大変そうなのは絶対小林さんなんですよ、はい、ただ、うん、我々プロレスずっと見てる、特に二国をご覧になってる皆さんもそうだと思うんですけど、はい、ずっと見てる中でそういう人が勝った瞬間っていうのを何度も見てきてるし、プロレスってそういう人が勝つことが逆にあり得るそうですよね、ですよね、はい、その瞬間の風っていうのがどこに吹くかっていうんですか、すごく分からないと思うので、そういう意味ではちょっとやっぱ私の風吹かせたいですね、うん、だってどうしたってここで小林さん勝ったら面白いじゃないですか。はい、いや本当そう思います、ね、あのメンバーでね、かおちゃんが勝ったら、はい、私勝った方が絶対面白い、うん、ラストアーマンって大技トップとかあるんでしょ。大技もないです。そうかまだ研究が必要です。ああいうのってああいうなんかイルミネーションマッチ的な感じってどうしても大技トップある。そうですね、イメージが強くて。そうですね、ここも完全決着なので、うん、まで。いやなんかさっきコメントで丸め込みが通用しないって書いてあって、うん、確かになと思って、その11になったらダウンカウント入るから、うん、そっか丸め込み通用しないのかと思って。そうなんですよ。そうなんですよね。そこがなかった。もう完全に立てなくなる、うん、そういうだけだね。そうだね、丸め込み1、2、3とっても、はい、うん、10カウント、はい、うん、1、2、3ってしてるんですよね。そう、はい、だって丸め込みして一発入れて、あ、だっても丸め込みしてワンツースリー例えば入ったとして一発入れてそっからのカウントじゃダメなんですよ。と基本的にはダメですね。そうですよね、うん、触っちゃダメ。そう、触っちゃダメです。そうですね。うーパチン、今のここのやり合いもまあまあ定番なんですか。結構
あの山下さんもでもやり合えるようになったこの人の凄さ。確かに。だって相手アジャコング選手ですよ。それこそさっき言いましたけど、エルボーするだけで疲れますからね。ね、体が熱くて。首飛びそう。試合の時計が。時計が。木月さんもでもあれですよね、うん、はい、あのそういうエグい技の話で言うと、はい、ハッピーなプロレスをやられる割にあのたまにエグい技やりますよ。あの、あ、本当ですか？あの、あれ、あの相手を膝の上に乗っけて、はい、相手を仰向けに膝の上に乗っけて、はい、首のところを掴んでグイグイやるやつあるんです。ああ、はい、あれきついですよ。はい、すごいマトリックス。はい、あれ、あれひどいですよ。あれひどいですか？本当ですか？あの、はい、僕はプロレスしてます。ハッピーですけれど、ハッピーですけど、はい、あれは結構長いですね。そうですね、あれもずっと新人の頃からずっと使ってますけど、あまり自分は技増やしてない。ああ、はい、出します。木月さんの中でもなんか11個エグいって言ったのありがとうございます。ジャイアントバックブリーカー、そうです、ジャイアントバックブリーカー、はい、ジャイアントバックブリーカーです。はい、多分受けてる、何回も受けてる私の思うに、あれ腰柔らかければ柔らかいほど逆にしんどいと思います。あ、そっか、可動範囲が大きくなっちゃうから、はい、私結構腰が柔らかい方なんで、それこそ一回あの中川智香選手の、あの変形キャメルクラッチャーじゃないですか、はいはい、あれを受けた時にすっと抜けちゃったんですよ、私柔らかすぎて、あのかからなかったんですよ。すごい。トヨタさんとシングルやった時も、あのキャメルクラッチされて柔らかすぎて効かなくて、試合中にトヨタさん、なんだこいつって。で、なんか私あんまり腰へのダメージって結構あの逆とかまあ結構聞くんですけど、はい、そういうのあんま聞かないんですけど、本当にあの木月さんのバックブリーカーは本当にしんどいです。本当だね。柔らかさを利用した技な気がします。今まずいです。はい。かほちゃん、またナスとローラとのトリオは見れますかって。同期チームです。同期チームですね。やりたくないですね。まあ、行き合わないんですよ。驚くほど。ああ、まあでも同期、そうなのね。そう思うかもしれない。そうしないですね。なんか3人が3人戦ってもいいし、2人で、2人同士で組んでもいいんですけど、うん、3人で組むとダメなんですよ。ああ、なるほど。やらないやらない。木月さんは同期っていうと、自分同期、先ほど出た中川さんと栗原さん、ああそうなんだ、と元気の選手は春樹さんしかいないですね。へえ、はい、そうなんです。ちょうど自分がデビューした時って、もう女子プロレスデビューする人が本当に1年に1人いるかいないかぐらいの時期で、4人だけだったの。あ、そうなんですね。はい、でもまあちょっと面白い4人ですね。確かにですね、ね、はい、色は濃いですね。うん、濃いですね。なんか春樹さん最初海援隊にいたので、うん、中川さんと、うん、おー、いっぱいそう、背中、はい、背中にそれ同期だった。あー、なるほど。はい、アイスリボンとしては木月さんだけだ。そうですね、はい、そのガドクーニャンの、あ、そうだ、そうです、はい、前のアルバム、そうか、そうか、はい、そうです。で、その後に、もう再デビューなんですけど、夏木さんとか。あー、はい、なるほど。いや、あんまりこう、ね、同期でどうこうって言うんじゃない。そうですね、はい、あと自分だけ、うん、若くて、へへへへ、急に、急に、高校生だったので、なんか、よう、同期みたいな感じではなかったですね。確かに、年齢層が違う、はい。そうですね、はい、ちょっと先輩みたいなところもありました。うん、はい、木月さん、そう、あれ、今、まだ29です。ですよね。はい、まだ29です。はい、そうなんです。はい。わぁ、はい、20代で引退しようと思ったのは、まず本当にその年齢も関係してます、うん、なんか30をなる前に自分の人生を振り返ってみて、うん、あと30年生きるかって思った時に、プロレス、それ10年、デビュー10周年迎えた時に、今まで10周年やられた、試合が10分経過、10分経過、その10周年と自分が今から10年やるって思った時に、同じ濃さを
できるかって言ったら自分の膝の状況もありますし来れないなと思って、うん、そこに時にちょっと考えたのが初めてです。やっぱり30の前になんかちょっと自分の人生を見直したかったっていうところも結構大きいですね。はい、じゃあある種その、まあ、プロレスでこう輝けるものっていうのはかなりもう輝いたぞっていうふうにも、ね、やりきってる部分もありました、うん、はい。正直やりきってる部分もあるんですけれども、フリーになって3年限界を感じる部分もあったんですよ。はい、そのフリーになって3年で、うん、その限界を感じるというのはやっぱ体力的なものとかですか？あ、全然体力とかではなくて、やっぱ結果とか、うん、マネジメントとか自分のことに対するものが、うんですね、ちょっと青いらしくない真面目に答えちゃったじゃないですか。でもそういうのがすごいフリーなので、うん、はい、私も今フリーになって3年目になるので。あ、そうなんだ。はい、何だかんだと早い、うんうん、おお、何の音だ、なんか今どっかで音しましたね。はい、あ、山下くん、あ、ひどい、ひどい、かわいそう、いらないやつだ。ヨネヤマさん、あー思い無理だー、アスリート、まあね、あれだけがっつり入ってしまえば。12分7秒勝者シダヒカル、はい、というところで12分7秒メインイベントは魂のスリーカウントからの指固めでシダヒカル選手がヨネヤマ選手から勝利と、まあチャンピオンらしいですね、はい、先輩、大先輩ですもんね、ヨネヤマさんなんて。チャンピオンらしい反面、チームワークとしてはチャンピオンらしいチームワークではなかったです。はい、まあ、だからこれはこのチームのまた面白さというところで、はい、何もそんなに仲悪くなることがあるのか、本当に音が出ない。2人ともだってここ同いですもん。そうだよ、私も同級生。あ、そうですよ、シュリーさんも。あ、そうです、そうです、同じチームで。恥ずかしいな、手前にして揉めることがある。そうですね、そうですね、それなんだから。あの誤爆の多いタッグ対決、本当そうなんですよね。獣ともね、誤爆多いんですよ。多いですね。そうかも。ここに重要が入ってきても多いですよ、ね。そうなんです。マッシャだったな、はい。気づいてますね。もうやだよこんなの。全員的だもん。でも本当に今日は私がチャンピオンだという意地だけで勝ちました。私の次の防衛戦決まってます。9月の17日に行われる横浜文化体育館、この大会で私が持ってるシングルのベルトを防衛戦することが決まってます。その挑戦者決定戦に今日のシングル3本の結果を受けて、その決定戦に勝ち上がった6人が全員決まりました。誰が来ても本当に熱い戦いになると思ってます。でも私は今年プロレスデビュー10周年を迎えて、この私が今持ってるオスのベルトとともに、まだまだ今年10周年その先もずっと突っ走りたいと思ってます。そしてその姿を一人でも多くの人に見てもらいたいと思ってます。なので9月17日横浜文化体育館大会、ぜひ今日来てくださったたくさんの人、もっともっと2倍3倍4倍5倍たくさんの人に来ていただきたいなと思っております。ラストウーマン
た方が気持ちが楽だ。